ガイア、それは息づく大きな生命体。混沌の時代にも希望を見出し、再生を果たして未来へ向かう。そこにきっと夜明けがやってくる。その頃、東北の被災地に向かう弁護士の集団がいました。法律のプロたちが目の当たりにした被災者の現実とは。これはね、一応ね、これですね。大震災からすでに2ヶ月以上が経ちますが、復興に向けてはまだまださまざまな問題が横たわっているようです。こちら、被災した岩手、宮城、福島の3県。こちらの数字、一体何でしょう？住宅被害の数字です。全壊、半壊合わせて、なんと108,714棟。地震、そして津波による被害です。そしてこちらは、自動車の被害。236,000台。両方ともこれはとてつもない数字です。問題なのが、この被災した人たちの多くがローンを組んでいたということです。こうしたまさかのためにあるのが保険ですが、今回の地震と津波で保証は受けられるのでしょうか。答えはこちらです。家屋、自動車とありますが、火災保険、車両保険は保証が効かないということです。地震保険に入っていればということですが、掛け金は高めで全額が対象にならない。そして地震保険の加入率は3件で 20% に過ぎません。ガイアの夜明け、今回はシリーズ復興への道。被災者を救済しようと法律のプロたちが動き出しました。ゴールデンウィーク初日、朝から慌ただしく旅支度をする弁護士がいました。野村義太郎さん、52歳。今回の旅は観光旅行ではありません。連休を利用して仲間の弁護士と東北の被災地で無料法律相談を行うのです。名前は弁護士海援隊。坂本龍馬の海援隊にあやかり、弁護士会の枠を超えた活動をという思いが込められています。まあ、今回のその被災された方については、まあ生命、身体、さらには財産を、まあ自然によってですけれども、まあ侵害されてるわけですよね。それをまあ擁護するっていうか、あの救済するっていうのは弁護士の一つ大きなね役割だと思いますんで、まずそこに駆けつけると。花巻市、これ腕章を今からお配りしますんで、皆さん、あの弁護士の方つけていただけますか。全国から弁護士海援隊のメンバーが集まりました。多くの人が初めての被災地入りです。次に隣の避難所へ。お話聞かせてもらっていいですか。津波で家がほぼ全壊となった大友さん、74歳。住宅ローンとか、そうですね、あの他の借り入れっていうのはあるんですか。いや、だからそれをね、今その年金を全部振り込んで返済に当ててたったのね。住宅ローン、はい、どのぐらい残ってるんですか。あと350万くらいかな。大友さんは月7万円の年金のうちおよそ6万円をローンの返済に当てていました。土地で
もう払って、あ、土地で取ってくれた、うん、その土地を農協でも自営の方で引き取って、うん、それでゼロにゼロにしてほしいと、うん、例えばそれしかないと思うんですよ、うん、こちらにも家を流された人が。住宅ローンっていうのは残ってる、ね、住宅ローンはね、400万残ってます、そのくらい、うん、ところが、あと上野さん60歳、魚屋さんです。とりあえず、まあ、債権放棄してくれれば一番いいけれども、そんなことも無理ということであれば、その半額でもやっぱりその全額払うのは厳しいということですよね。そういうのもまずね、でもまずだけど生きていくにはそれは望まれ、そういうのは乗り越えていかなければダメなんですよ、現状としては、うん、法律は借りたものは返さなければ、東北人の生真面目さがにじみ出ます。JR 大船渡駅前。ここは大船渡線、大船渡線。この駅前に上野さんの魚屋兼自宅はありました。跡形ないですね。ここ我が家、我が家です。ここが我が家、ここが全然何もないの。そういうものは残ってない。冷蔵庫からケースから何もないの。不思議だと思うねど、大きなケース、冷蔵庫ケースなんだよ。どの辺にあったものですか、そのケース。これだけありました。ほら、こんな包丁なんかも、ほら、錆でね。もうそれ上野さんが使ってた包丁。残ったのは2本の包丁だけ、うん、上野さんが避難するとき何とか持ち出した預金通帳。店と家を建て直す残高はありません。まずあと、まあ、全部でも2000万ぐらいはかかるんじゃないかなと思ってますけど、400万に対してはあと1600万ぐらいでなきゃ、最低の家でも、家とか店とかは。その夜、弁護士海援隊のメンバーが集まり、それぞれが見た被災者の現状を報告します。一人ずつ。皆さん非常に生真面目なので、ローンは本当に1ヶ月の猶予ですよというふうに銀行に言われると、本当真面目にそのお金を入れるわけですよ、口座に。それでローンの問題とかはもう皆さんかなり諦めムードで、借りたものは借りたものだしとか、払えないからもう体持ってけとか、そういったような諦め感が私としては悲しかったので。現地に来てローン問題の深刻さを目の当たりにしたメンバーたち、実は野村さんあるものを用意していました。それがこれ、弁護士海援隊新聞です。そこにはなんとローンは支払うべからずと書いてあります。一体どういう意味なのか。じゃあまた現地で、はい、公民館の方で、はい、じゃあよろしくお願いします。手分けして被災者に配ります。この新聞読んでください。水溜まってるよ。野村さんも新聞を配ります。弁護士会員隊新聞、ローンは払うべからずって言って、ローン買ったら払わねば分かねべ、はい、常識破りの指南にこの人もまた半信半疑です。亡くなったったってな、買えばその品物に対しての責任はあるだろうから、うん、ローンは支払うべからずの真意は、まずローンの自動引き落としを避けるため、口座から預金を引き出して残高をゼロにする。その上で金融機関に返済猶予を申し出る。
というものです。例えば住宅ローンでね、銀行引き落としで毎月引かれてると、預金が若干あったにしてももう職はないし、生活できないじゃないですか。そうです、うん、それを生活できるようにしましょうっていうことをちょっと書いて。いいことですね、うん、でしょこうやって説明すると分かってもらえるんだけどいいことです、うん、危機の時は常識を超えた対応が必要と説く野村さん。もっと根本的な救済策に思いを巡らせていました。東京赤坂。岩手から戻った野村さんは被災地で取ったアンケートの結果を検討していました。やはり生活の再建のためには失った家のローンの支払いを免除してほしいという声が多数ありました。人権擁護と社会正義の実現をモットーとする野村さん、また動き出しました。被災者のローン問題を救済する枝野。国会でも被災地のローン問題が議論され始めました。答弁に立つのは弁護士出身の枝野官房長官。なんとか解決できないかという前向きの方向で、先般改めて菅総理から関係各大臣に知恵を出して検討するように指示がありましたところでございます。震災からすでに2ヶ月以上、復興への足かせを早く取り除かねばなりません。